んばんは。で、今日は下場に講師と行きます。お久しぶりな登場です。はい、お久しぶりです。毎週土曜9時半からやる予定ですが、今日みたいにたまにデートしたりします。はい、お願いします。チャンネルボタン、いいねお願いします。お願いします。音上げてるかな。はい、見てますよ。僕の声入ったらいいですか。はい、ってことで、夜9時半からだいたいやってます。今日は9時半じゃないですけど、はい、まあ、さっき解説したので聞こえてるのかな。聞こえてますね。はい、ちょっと音確認したいな。入ってるかな。入ってますね。 OK。 はい、では今日はですね、はい、今日は1時間早いんですか。あ、そうなんです。今日はちょっと、時間が空いてたということで、ちょっと先にっていうか早めにやりたいと思いまして、で今日は10時半ぐらいまでしかできないので先に やりたいなと思います。でもし時間が合わなかった方はまたアーカイブとかでまたご覧いただけると嬉しいです。はい、はい、でですね、今日はまず、インスタの DM にいただいた質問から解説していきます。はい、でまず題名に上がる通りシャンクの直し方についてまずはやっていきたいと思います。はい、はい、でですね、シャンクになる原因の多くのパターンは、まあ、大体手元が浮いているパターン、浮くって何かってことなんですけど、ちょっと構えてみましょうか。で、この構えた時よりもちょっと連携を構えた時よりもこの手元の角度がありますよね。この角度よりも手元が浮いてしまう。そう、こんな感じで、これが例えばダウンスイングの後半 P6 ですね。で起こっていると、もうこれはもう怪しいですよね。はい、このまま進んでもらうと、こう手が前方に出ている状態になりますので、どんどん手が体から離れていってしまっているということですね。でそうするとやっぱシャンクしやすいですね。うん、もしくは、今の同じ状態に P6 来てもらって、ここから、ヘッドを先行させる。そうで、どんどんヘッドはどんどん扇形を描く感じで、あ、シャンクなんです。こう、あ、そうOK。 そうそんな感じです。これはフェースローテーションが多いパターンですね。そう、一見なんかインサイドから来てるように見えつつも、例えば P6 に来てもらって、インサイドに来てるじゃんと思って、いいじゃんと思って、ここから打ち行こうとして、手がこう体から離れた状態でヘッドが先行すると、こうヘッドがすごい前方に出てしまうので、これだとシャンクしやすいですね。じゃあどうするかっていうと、ここから手元がインサイド側にやっていきます。こんな感じで、こんなイメージ、もう本当にこれに沿わせるかのような感じですね。でそうすると体も開きますし、でヘッドは体の近くを通るのでシャンクしづらくなるっていうパターンですね。いろんな説明の仕方があるんですけど、例えば手の動きでいうと P6 の時に、まあ、大体そうですね、右のつま先の上だとした場合、この辺ですね、だとしたら左かかとの方向に 手元が進んでいく。そう、そうです、そうです。ですね、手元としてはアウトサイドインみたいなイメージですね。でもヘッドを見ると別にアウトサイドインにはなってないですね。プレーン上に来てますよね。これなんでかっていうと、クラブと腕にラグって言って時間差があるからですね。ちょっとそのままこうやってみてください。そう。で、こう整体してもらって、そう、このぐらい約90度ぐらい手元とクラブにラグがある場合、このまま下ろしてもらうと、これで P6 ですね。この状態から手元が左足のかかと側に動くと、そのラグがキープされたまま動くので、ハンドファーストになって手元低くなりますよね。そう、これが非常に大事なポイントです。
ので、はい、インパクト付近では手元が低くてなおかつ、左足のかかとの方向側に手元が動いていると、まあ、いわゆるハンドファーストで、シャンクしづらい状態ですねになります。これは正しいインパクト付近のイメージですね。なのでシャンクが出てしまう人、まあ、これアプローチからドライバーはシャンクしないですね。まあドライバーでヒールヒットするとかもありますけど、まあアイアンですね、シャンクする方は今のイメージ、手元が P6 の時に P6 っていうダウンスイングのシャフトジムと平行のポイントを P6 っていうんですけど、この状態右のつま付けの上にあるとするならば、左のかかと側に手が動いていってヘッドは前方にボール方向に出ていくってことですね。この流れをまずイメージ作りなど、まあ、練習とかで掴んでやってみてください。でそうすると手が体の近くを通ります、勝手に、はい、でもそうしないとまずボール当たらないですよね、うん、はい、っていうのがまず、シャンクにならないための動きですね、はい、で直し方なんですけど、まあ、いろいろあるんですけど、今日はですねちょっと他のものに応用できるドリルというか動きを解説したいんですけど、まず手元が浮いてしまうと打てない打ち方っていうのは、まあゴルフっていろいろあって、まあ当然それはドライバーとかでも右に行ってしまいますとか、スライスするプッシュスライスするとか、まあよく言うのがこういう見え方ですね。ちょっとやってみてください。手元が浮いてエラーする、そう、これって基本的にいいことはなくて、まあ当然これでフェースをまっすぐ向けるためには手首をこうやってねじって昇屈しますとか、こんな感じですね、がまあいいかもしれないですけど、まあ応急処置ですよこれ本当に。なので右肩がどんどんインパクトに向かって下がっていってしまうので、このままちょっと正面向いてもらって、そう、背骨がどんどん右傾いちゃいますので、この状態で、フェースローテーションをしないようにしようとすると、昇屈した状態からめちゃめちゃ背屈にこうしていかないといけないんですけど、来てほしいんです。でこれをしたくないというか、きついのでそもそも不自然な動きなんで、ナチュラルな動きだとこうリリースが行われます。そう。シャバヌコーチ、ケイキーコーチ、今夜もよろしくです。こんばんは。こんばんは。お願いします。感じですね。なので、右肩が下がれば下がるほどフェースローテーション増えます。なんでかっていうと、右肩が後ろに残っちゃうからですね。右肩が後ろに残ると、もう手が届かないので、上手い人はこれで補えるんですけど、なかなかこう練習でうまくいかない人は何が起こるかというとチキンウィングですね。こうやって、そう、なぜかっていうと、もう両手で同じものを持ってて右肩が後ろに下がると、まあ、体の中心よりも後ろにいる状態ですと届かないじゃないですか。左手をこれ右手離してもらうと左手どこまでもしちゃいますけど、届かないですよね、肩が後ろにいると。なので2つパターンがあって、ここでグリップを急停止させるか、こうやってチキンウィングさせるかですね。そうのどちらかしかないので、どちらともまあいいことはないですよね。なるほど。ということは右肩が後ろに下がる、まあ、もしくは下に落下する、背骨が右傾くっていうのはあんまりいい動きじゃないですね。でもちろんドライバーとかでそもそも構えた時に右傾けるようなアドレスをしている打ち方であれば別に問題ないですね。このまんまあのインサイドアウトに振り抜けば OK ですね。そう、ただどちらにしても胸のローテーションは止めたくはないですね、うん、そうドライバーだと言っても、まあ、右傾いていると言ってますね。ということは、まあ、総合的に言って手元が体の近くを通って、で、体前傾作れて、あとはそのまま胸は左にターンする、そう、背骨はあんまり右傾かないということですね。でこれは非常に理想的なインパクトということです。そうすると手元は近くなるのでフェースローテーション減るということですね、はい、逆に手元を近づけた状態でフェースローテーションさせる方がだいぶ至難の技で、確かに窮屈で仕方ないですよね、はい、そう、なので手元は近い方がフェースローテーションしにくくなるっていう原理です。そうっていうことですね、はい、じゃあ今の話の通りインパクト付近で手元がある程度低い状態で、で体に近い状態だと理想的ですってなったら、この打ち方で、まあ、絶対的にやんないといけない打ち方っていうと、まあ、前置き長くなりましたけどロブショットですね、はいはい、でロブショットっていうとちょっと構えていただきますと、フェース面を、まあ、大体の場合開いてると思うんですね。でフェース開くと何が起こるかっていうと、やっぱ手元を下げないといけないですよね、うん、そう、これは何ででしょう、 なんででしょうというか、なぜかちょっと染谷さんから説明をお願いしたいんですけど、手元が
フェイス開くから手元浮かないように浮いたら打てないからそうですね、はい、あの普通にこうソールつけた状態でフェイス開くとどんどんヒールが浮きますね、はいはいはい、でその分手元を下げなきゃソールがべったり地面についてくれないからということですね。なのでフェイスを開くってことは基本的に手元を下げる動きともうかなりリンクしています。でこれ両立しないといけないですね基本的には。でこの状態がまず理想ですと。でこのインパクトの瞬間ではどういうふうに入れるかっていうことなんですけど、まずあのロブショットをするときに昔から言われてるなんかアウトサイドインカット軌道でみたいなありますけど、あれはあんまり良くないみたいですよね。そうですね、良くないというか使い方の問題で、まあまあまあそう、そのなんですかね、どういうミスが起こりやすいですか。そうですね、まあ、バンスが強く弾かれたりとか。そうですよね。あとは、まあ、そもそも鋭角に入って刺さっちゃうみたいな。刺さりますよね、はい。あとはだるま落としになって、ね、なんかボールの下くぐりすぎちゃうとかしますよね、うん。まあ、いろんなありますね。そうそうそう、要は打点がまちまちになっちゃいますので、うん、ある意味大雑把に振ったとしてもロブショットが打てる状態っていうのが理想的ですよね。でそうすると、構えていただいて、ちょっとじゃあ正面向いて構えてみましょうか。クラブをどういうふうに入れるといいかなっていうのをちょっとゆっくりやってもらって言いたいんですけど、そう、そんな感じですね。具体的に言うとハンドレートですね、うん、簡単に言うと。でハンドレートでなおかつちょっとインサイドアウトですかね、うん、インサイドとは言わなくてもクラブのシャフト動きとしては結構フラットに動くようなイメージ、うん、そう。じゃあまたこっち戻ってもらって同じように動いてみましょう。低いところから入ってきてハンドレートに当たる、そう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 、そんな感じですよね。じゃあちょっと打ってみましょうか。イメージはやっぱりインサイドアウトの感じですか。そうですね、基本的にはあんまりアウトサイドにはしないかな、うん、もう一回いきましょう、はい、うん、ですね、はい、こんな感じですね。でまずこの、要はハンドレートにしてヘッドを先行させるアプローチをする上で、まあ、絶対的にダメなのは手元を浮くっていう動きですね、うん、もっと言うとハンドファーストみたいなイメージで手元をなんか固定してロフトを立たしたまま手元を先行させるイメージはなくて、むしろヘッドがどんどん先行していって、ちょっとあっち向いてやっていいでしょうか、はい、ヘッドが先行してきてで手元を追い越していく感じ、そう。でフェイスはどんどん上向いていくような感じですね。これがまず理想的なイメージですね。ですごい回りくどい言い方なんですけど、この打ち方を練習するとアイアンとかで打ち方を同じ打ち方をすると手元が自然とこう体の近くを通りますので、うん、まあ、勝手にこう勝手にっていうか自然とシャンクしづらくなります。のでシャンクしてしまうとか、もしくはインパクト付近で手が体から遠ざかってしまう人、前傾が起きてしまう人っていうのはロブショットを練習することによって、まあ、それぞれが全部発生してしまうと、1個でも発生してしまうと絶対打てないので、ロブショットをする練習をして、でまあ要はハンドレートにしてヘッド先行をさせる、でちょっとインから入れるみたいなイメージをすると結構手首の練習になるんですね、まあ、同時に、ロブショットも上手くなるっていうことですね。でこの2つを練習してもらって、アイアンで実際に同じ打ち方をするとですね、ちょっと今のロブショットと同じようにアイアンを持ってみてください。でフェースは開かないバージョンで普通に打ってみましょう。ただノリはロブショットですね、はい、そう、こんな感じですね。まあ、そうするとすごい手元低くてで厚い当たりになってますよね、うん、打った感じはなんか違いますか、いつもと。手元は明らかに低いですね。すごい低いですよね。そうで、イメージはヘッドをどんどん先行させるイメージですね。でヘッドを先行させるって言っても、これ意外とあのスロー映像とかで撮影してもらうと分かるんですけど、そこまでハンドレートにならないですね、うん、なんでかっていうとアイアンだからっていうこともあるんですけど、ちょっと体がこう回転していくんですね、しっかり。ちょっと正面見てもらって、ヘッドを先行させようと思っても胸がこう開いてくると、まあ、どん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 ハンドファーストになるって感じで、うん、今ちょっと忖度したい打ち方になっちゃいましたけどもっと意外とリリースしていいですよ。そうで、その動きと体を回転させるっていう動きは組み合わせると、うん、こうですね。そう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 、これです、これです。でこれで十分なぐらいですね。そう、うん、
今みたいにあんまりこうハンドファーストにしようと思わなくてもヘッドドンで先行させようと思っても胸が開くだけで自然とハンドファーストになるわけなんですね。そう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 。っていうぐらいのイメージで全然問題ないです、はい、なので基本的にアマチュアの方々でもしハンドファーストにしたいなっていう人とか、まあ、プロでもいますけどね、こうハンドファーストにしようっていうイメージを持って固めてしまう人も中にいらっしゃいますけど、そういうイメージを持っている人はちょっと騙されたと思って、うん、むしろ逆にヘッドを先行させると体を一緒にターンさせるっていうのを練習してもらうと、もしかしたら意外とハンドファーストになってるかもしれないですね、うん、っていうのはまず一つですね、はい、でこれをやるためにロブショットを練習することによってあのヘッドが先行する感じというか、まあ、バウンスを使う感じ、うん、アイアンでもちょっとソールが滑っていくようなイメージになります、うん、これが結局ミート率を上げてくれたりあの入射角が安定したりとか、まあ、いろんないい影響がありますよね。はい、はい、でその上でなんですけど、じゃあもう一回あのさっきのハーフスイングですね、はい、をやりたいんですけど、フレループちょっとフレループもこれをクラブと一緒に持ってみましょうか。こう、あ、そうですそうです、うん、でこれでまずクラブの重心っていうのがこの赤いボールだと思ってください、はい、で重心の位置は常にどっちにあるべきかっていうと、このハーフスイングの中ではこのシャフトに対して斜め上、こちら側ですね、まあ簡単に言うと遠側ですね、クラブの遠側にこの赤いボールがあるといいですね、うん、この重心がずっと、あ、遠側っつったらそっか、ずっとこれは変わらないことになっちゃうからもう一回修正するともう一回上げていただいて、はい、簡単に言うと前傾に対して平行とか、はい、もしくはスイングプレーに対して垂直っていうイメージですね、はい、そう、あとはあのおへそとこのボールが一緒みたいなイメージでもいいですね、ずっとこのまま一緒くたにターンしてみましょう。そうで、そのままフォロースルーまで行ってもらって、でフォローでもこの大体9時のところで止めてみましょう、はい、どうでした、この辺、はい、でここでもこのなんか赤いボールはこう斜め上向いてる状態ですね、でこれで体の背骨に対して平行です。これをちょっと何回か往復してみましょう。そうこれですね、これが何かっていうと重心管理ができている状態です、スイングとして、はい、で逆にこれ重心管理できていないとどうなるかっていうと、このちょっとやってみましょうか、こうピロンとめくれる、そうそうそう、これです。この赤いボールがシャフトに対して後ろにあるとダメですね、常にこの赤いボールがシャフトの前にある状態、そう、斜め前、まあ上でもいいんですけど、この状態が理想です。でこうずっとスライドでターンしてみましょう。そう、そうで悪い動きをしてもらうと、そうグラグラしますよね、はい、でこれでいい球を打てないですよね、難しいですねそう、じゃあ正面向いて同じようにやってみましょう、はい、でここ数回の YouTube ライブで、そのまま打てる連続素振りっていう回から、はいはい、結構今日までずっとつながってはいるのでシリーズ化的な感じでつながってるんで、よかったらご覧いただきたいんですけど、この連続素振りがそのまま打てる連続素振りになります。でその時何を話してたかっていうと、腕がこう交差する動き、こういう、はい、入れ替わる動きっていうのはこれはインパクト付近で起こるんじゃなくて、フォローする側、もっと言うと運動が切り替わる瞬間でこう入れ替わるのは OK ですね、うん、ちょっとやってみましょう。そう、そこからフォローまで来て、そこでまあ今みたいにナチュラルに入れ替わるんですけど、ちょっとフォローまで行ってみましょうか。そう、ここで正面から見るとこの右腕と左腕がちょっと交差してるように見えますよね、うん、こんな感じで、はい、若干これで十分です。なんで悪いやつはどうかというと、インパクト付近でもう右手が上に来ちゃう。こういう。あ、そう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 。これはそのまま打ったら当然左にしか行かないですよね。うん、もう一回行きましょう。いい動きをしてみましょう。そう。でインパクト付近はなんかある意味何もしない状態ですね。ずっと何もしないです。これが正しい状態ですね。そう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 。こんな感じです。そうすると重心管理もできるし、フェースも安定するし、まあなんかいろいろいい面ありますよね。はい。手元が体に近いですし。確かに。そう。これがいい状態です。
じゃあ今度はまたこっちの方を向いていただいて、はい、じゃあもう、P2 ぐらいまでいってみましょうか。そうですね重たいですよね、手がちっちゃいから2つ持つ、はい、で P2 でここからなんですけど、上昇しますよね。ここから上昇するときには、はい、クラブのこの2本はスイングプレーに対して平行になります、はい、こんな感じで。これで今シャフトがこう一歩に見えますよね。ってことはフェース面の向きは、まあ、リーディングエッジで言うとこっち側向いてますね。こんな感じで、これが理想的な状態です。これが悪いときは、悪いやつはこれがこうなっちゃうんですね。こんな感じで、これもいわゆる小屈を入れてテイクバックをするパターンですね。でこうすると何が起こるかっていうと、切り返してきたときに前にこうすごい押し出されちゃいますね、はい、切り返しからですね。そうするとなんかこう外から来やすいとか、今みたいにこうなんか 右肩をすごいかぶってこう来やすいですね、うん、スイングプレーンがちょっとアップライトになりやすいとか、でそれをやめるためにインから来るためにさっき言ったようにこう体が倒れちゃうパターンですね、うん、なるので基本的にはこのまんま上げるってことでこう来て、ここからスイングプレーンと平行にします。でここからまたダウンスイングで戻していきます。そうですね、この状態が理想的ですね。でこの動きは体の前傾を深める動きとリンクしてます、うん、そうなので右半身高くしたまま前傾をこう深めてあげるとクラブがその状態に戻ってくるんですね。で戻ってきたらあとはそのまま反対側まで振る、そうそういうことです。そうです。のでちょっとややこしいんですけど、トップに行ったら一旦倒すじゃないですけど、こう倒してでプレーン上とプレーンに平行にして、そのままあとはそのプレーン上に対してヘッドを下ろしてあげるっていうのは大事ですね。じゃあちょっともう一回やってみましょうか。P2 で P4 でまた P6、 そうでまた振るってことですね。これがいい状態ですね。素晴らしいですね完璧です。めっちゃ綺麗、ね、重たいこれそういいですね、はい、はい、じゃあ振れループなくして、はい、で同じように振ってみましょう、はい、そう、いやいいですね、いいですね、この流れですね、はい、これを高速でやったのがフルスイングです。そう、いいですね、いいですね。でここでちょっと題名にもある通り、はい、シャドウイングっていうのはこう立たせる意識で、自然と発生するっていうのが非常に大事な部分。なぜかっていうと、トップでもすでにもう寝かしきる感じですね、イメージは、うん、トップで寝かしきって例えばですけど、この状態ですごい極端に言うとこんな感じですね、はい、でこの状態からクラブをこう立たせるイメージにすると、もうこれでプレーン上にいますので、あとはそのまま左振るだけで、このグッとこう立たせた瞬間に重心が管理できている状態ですね。そう、ボールがこう前方に来るということですね。ちょっとやってみていいですか。でそうするとトップで少しこう、まあ、寝かすというか、肩と平行ぐらいにしておいた上で、そこからちょっと手元は少し下がりながら、ショフトは若干立たすイメージを持ってプレーン上に置く。でそうするとこれで今重心管理ができている状態ですので、あとそのままダウンスイングしてくる。でそうすると P6 で前傾じゃなかった、ターゲットに対して平行な P6 になるので、そのままターンできる。でそれがさっきあったようにこう重心管理できているハーフスイングにこう近づいてくるところですね。なのでトップを作ったら、ここからちょっと立たすイメージを持って下ろす。立たすって言ってもこんなにこう90度にする必要なくて、このままちょっと手元をクッと下げて、ヘッドは若干遅らすイメージですね、をして打つってことですね。でここが結構最初は難しい部分、めちゃめちゃ難しい部分です。で、うまくいかない方の典型的なパターンとしては、手元をヘッドと同じようにこう動かしてしまうパターンで、本来なら別々に動かしたい、こうやって、そうですね。ですのでグリップに対して力を左に加えると、ヘッドが右に動くっていうイメージですね。逆もこうですね。
これはゴルフに限ったことじゃなくて、例えば野球とかでもそうですけど、こうパッと振ってますけど、常にこうグリップエンドと先端って逆の動きをしてますよね。これが一緒に動いてる人ってなんか変な人ですよね。こうやってそう、常にこうゆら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 揺らしてる状態、これが正しい状態ですね。テニスもそうですよね。こうラケットを振ってこうやってやってますよね、はい、こうやって。でもう一つあるのはインパート付近ですね。インパート付近ではあのバッティングで言うと、ここからグリップエンドがこう体の近くにこう寄ってきます。でそれで先端が背中側から前方に出てくるっていう流れですね。これテニスのラケットもそうで、こうラリーをしている時もグリップエンドから動いてきて先端にこう面が出てくる、でパンって打つってことですね。でこれゴルフも一緒で、ダウンスイングしてここで P6 来て、ここから手元はインサイドに来るのでヘッドが前方に出てくるってことですね。上から見ると、ここから手元がこうやって動いてくるんですね。上から見る必要なかったですね基本的に、正面から見ても P6 から手元って上昇していきます。まあ、ちょっと細かい話はさておき、まあ、十分細かいですけど、手元がここから体に近くなるとヘッドは前方に出てくるっていう流れですね。これがうまくいかない方はヘッドと手を同時に出しちゃうとか、こういうこととかになるんですね。だからテニスで言うとこうやって打ってるような感じですね、うん、ヘッドと手がずっと一緒ですね。これだと操作性がすごく落ちちゃいます。一見なんかずっとコントロールしてるんで、なんか面の管理できそうですけど、これ難しいですね、意外と、うん、なくて手元は先行してグリップエンドを引っ張ってくる、でポンと打つ、はい。まあ、例えばこうなんかこう冷気でこうバンカーを鳴らす時もそうですけど、ちょっとこうなんかあんましないですけど、こう湾曲したりとかする時も手の跡をずっとこうひっついてきますよね。これが正しい状態で、押すとまあ操作しづらいですよね。ずっと押すというか引いて鳴らす方が多いと思うんですけど、まあ、これと同じようにゴルフクラブをこう引いて扱うっていうのがすごい大事ですね。で引いた時に手元がここから体の内側に消えていくことによってヘッドがボールに当たるっていうのが理想的な状態です。はい、これあのなんていうか、ある程度こうジュニアの時からやってる人とかはまあできちゃってるので、そこにまだ言及しないんですけど、多分なんか一番の違いってそこなんじゃないかって感じですね。うん、そうなんか手とヘッドが常にこう逆の動きをしている人の方がある程度うまくいきやすいなというふうな気持ちがあります。で今の話で言うと、トップから切り返しにかけてこうグリップエンドが下がってくることに対してヘッドがちょっと遅れてくる、でこういう動きですね。こう手で持つと分かりやすいです。こうやってこんなイメージになるとダウンスイングでこううまくプレーン上に乗りやすいですね。で切り返しから寝かせるとどうなるかというと、こういう動きになりますよね。これ手元を浮いてるのが分かりますかね、逆にしたら。もし逆にしない人がいたとしたらこうですね、こうですね。まあどちらとしても相対的に見るとヘッドに対して手は浮いたまんまダウンスイングしやすくなっちゃいますね。こうやって難しそう難しいですよね。でこれだと当たらないので、トップでもう寝かしきって終わって、そこから立たすって感じ、寝かしきって立たすって感じ、トップで寝かして立たす。で寝かするときはちょっとだけ力を抜かないといけないです。クラブの重さを使う、重さがこう手のひらに乗っかるのを感じてからダウンスイングしていくって感じ。ちょっとやってみましょう。重心管理について質問です。 P1 から P4 までの間でクラブの重心が管理されている場合、手にどのような抵抗を感じるんでしょうかってことで、まさに今の感じですね。こうちょっと手に乗っかるのをちょっと待つ感じです。そうイメージは手元が高いとヘッドは下がるって感じですね。なので P4 の時に手元が一番イメージは高い状態で、逆にヘッドはその時にもう下がり始めているイメージ、こんな感じで、ここから手元が下がってくるとこう、このイメージ、こう、そう、これは相当力抜けてないとこれできないです。確かに、これめっちゃ綺麗ちょっともう一回いきましょう。
これでも逆のイメージをしてる人が多いですよね。そう、多いです。てかそれその情報しかないんで僕もそれで惑わされてたんですけ ど意外とトップで寝かすんだっていうのを最近気づいて、そう、フレループの話をしていくうちに切り返しから寝かすのっておかしいなと思い始めて、でそしたらここからこうですね、綺麗ですね。これ見てもらいましょうか。なるほど。なんでトップで寝かしきっちゃう、もう切り返しからは立たすぐらいのイメージで OK ですね。でまあそういうことを言うと多分たまに不思議に思う人もいると思うんですけど、切り返しで寝てるじゃん、寝かし始めてるじゃんって思う人もすごく多いと思います。すごい綺麗ですよね、うん、でポイントとしてはこのクラブヘッドがここの状態からボールまである意味一直線にこう降りてくるのが重心管理できている証拠です。完璧ですよね。めちゃめちゃ綺麗で、さすがにこの角度はちょっとフラットすぎはするんですけど、まあ一旦最初なんで OK です。なので最初はちょっと極端めにここで寝かすイメージを持っておいて、そこから少し立たせ気味すると重心が手に乗っかってくるので、うん、そうするとクラブが軽く感じるんですよ。なので加速してくれます、勝手に、うん、っていう、まあ加速してくれますっつってもなんかあの最初はちょっと信じかないと思うんですけど、はい、ちょっともう一回やってみましょう。トップでしっかり寝かして、そう、すぐ立たせる、そう、いいですね。ちょっともう一回いきましょうか。今のイメージ良かったです。うん、そうすると軌道がフラットになりますね、うん、のですごい上から叩いちゃいなっていう人はこういう練習やってみてください。ここで寝かしました、でダウンスイングする。じゃあちょっと止めずに打ってみましょうか。今のはですね、ここで寝ちゃったんです。惜しかった。もう一回行きましょう。はい。こうですね。まあこんな感じですね。ざっくり言うと。ちょっと寝かそうと思いあの思いがつくというか。意識しすぎ。でポイントはですね、トップの時に重さを一つキャッチするイメージ、上で、そう、それをやってから初めてダウンスイングですね。こう上げる、そう、そうです、そうです、そうです。ちょっと当たらなかったんですけど、これです、これです。これが今のがもう完全に理想的 でそうするといかにも切り返しから寝かしてるように見えますよね。あ、なるほど。流れでやるとこんな感じです。ですのであの切り返しからシャローにすごい見えるような、例えばキャロン・シャンプとかガルシアとかそうですけど、もうテイクバックの時点で超レイドオフにしてます。もしくは、トップですごい倒してます。倒してるというか、まあ、力抜いてるというか、例えばあのキャロン・シャンプで言うとあんまり後ろに倒さずにちょっとあのターゲットに対して平行ぐらいに倒すんですよ、うん、そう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 、そう。でも当然こう前から上がってきている中での底なんで、後ろにクラブの慣性が働いている状態で動くんで、そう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 、でそこで力抜けば切り返しでシャローの方向に動いている状態になる、そうそう、そんな感じ、そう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 、ちょっとやってみてください、はい、そのイメージで、そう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 。そうすると切り返しからうまくシャローイングできてます。あ、すごい綺麗。これです、これです。確かに、はい、うん、感覚としてはもう寝かしてるのはもう P5 までの間で、ここまでですね。あ、結果として寝てる。でここからはすぐにこう立たせる方向に力をかけていきたいですね。こんなイメージで、それがいわゆるここですね。こうみんながやりたいことです。これはかっこいいですよね。うん、確かに。この上の方でやるっていうのはすごい肝なんですよね。
で、そしたら正面から見てもタメが増えているように見えるんですね。ちょっとボール打ってみましょうか。はい、そう、今だったです。ちょっと間ができますよね、目で。確かに。これです、これです。綺麗、めっちゃ綺麗。これすごいリアルですね。本当にコースやりたいような動きです。ここで今肩と平行ですよね。で、ここからクラブが後ろに倒れてますね。で、ここからはあんまり倒れずにそのままボールに向かっていってます。すー、おー、手元低いですね。へー素晴らしい。これがかっこいいスイングですね。切り返しのシャローイングの仕方です。重心管理のできているシャローイングの仕方ですね。すごい綺麗で、シャローっていうのも本当この程度で十分です。うん、もうこれで十分です。 P5 でボールの先させば OK とか。なるほど、これで十分ですね。もうここからはシャトーをどんどん立たせてこないと手が体の近くを通ってくれないってことですね。で、スミスさんの場合はやっぱり若干膝が少し前に出るので、うん、それで骨盤がちょっと起きてしまうので胸が起きるので、それでフェースはちょっと開いてるっていう、背骨と平行ですけ ど背骨が起きるのでフェースも開くっていう感じで右飛んでるんですけど、でも動きとしては今の感じ。もう一回やってみましょう。そうすると結構上からドンといけますよね。確かに。 なので上でこうちょっとほったらかしにシャフトをするので、それで十分インサイドを確保できるんで、あとはそれを見越した上で上からドンと叩けますって感じ。そうするとかっこいいですよね。おお、すごいめちゃ理想的です。フォローも低く出て、へえ、こんな感じです。これはかっこいい。かっこいいですよね。そしたら切り返しシャローできてますよね。確かに骨格とか柔軟性とか関係ないです。切り返しからやるっていう方がもう柔軟性とか骨格とか必要ですけど、ただそのできないです、やっぱりやろうとしても。なるほど。なんで昔からそのシャローとかできてるガルシアとかも含めてそうですけど、みんなこう寝かすなんてことはしなくて、むしろ立たす方ってやってたんですけど、そもそもそれはこのダウンスイングの話で、切り替え、テイクバックの方でやっぱりいろいろ紐というかミスがあったりするんで、やっぱりこうちょっと外目に上がって重心管理がされてるテイクバックですね。初動でこう来ないことですね。で、この状態からふっとこう倒す、この上がってる方向の角度をキープしたまんま倒すって感じで、そしたらガルシア並みにこう寝てるんで、あとはここから立たすイメージを持つとこうインから来やすいっていう感じ、うん、なので、外から来る人は大体トップでやっぱタッチ気味ですね、はい、立ってる人はすごい切り返しから寝かす必要があるんですけど、そうすると体がこう起きちゃいます。なんでかというと手元を上昇させるイメージがないとヘッドが落下してくれないの で手元を下げると当然クラブは立ってきます。この人がこういう人がいたとしたらですね、下げると立ってくるんで、手元を放置もしくはちょっと上昇の力を加えて寝かすっていう必要があるんですね、こうやって、うん、でも寝かしたら寝かして、今度はその 0.00 何秒後にはすぐ立たさないといけないんで、うん、めちゃめちゃなんか世話しないですよね。確かに忙しそうギュンギュンっていうのを高速でやらないといけないんで、そうするとちょっと合理的じゃないのと、まあ、ちょっとそれコースやるのは無理なんで、こうやってなんでそうすると寝かすってやって、寝かす方向だけ注意してください。この辺が理想ですね。で、そしたらあとは立たす、寝かす立たすですね。寝かすときにちょっと力抜くイメージですね。ふっと僕らの重さを利用して、慣性を利用してふっと寝かして、あと立たすだけ。これを流れでやるといかにも切り返しから寝てるように見えるっていう感じですね。重さを利用しているのでってことですね、はいはい、これがいわゆるシャローイングのなんか最近の関節です。今までと少し視点が違って面白いです。ありがとうございます。バックスイングは指導で一瞬下半身と腹に力を入れて、あとは惰性で突破でいくってことで、これがまさに正解ですね。本当その通りで、もう初動のこの一瞬の動きで作ったスピードを、あと殺さずに
トップまで行くってやったら ある程度力抜けてきます。テイクバックの後半の方までずっとクラブを引っ張り続けようとするので、どうしてもずっとこう釣り合っちゃうんですよ。って、うん、で釣り合う人はどんな感じなのかっていうと、このヘッドをある程度こうくるくる回せると理想的なんですけど、この動き、ヘッドの動きに対して手元も同じスピードだとこうやって動いちゃうんですよね、うん、こうしてるんですけどこうなっちゃうんです。でそうするとトップがこんな感じになっちゃうので切り返しはこうなりますよね。じゃなくてヘッドをちょっと後ろの背中の方にキュッと投げるイメージですると自然とタイミングができるので、あとそのまま手が体の近くをこう通過すれば OK ですね。ですね、まあ近くをやるって言ったらタイミングを作るって言ったら結構こういう人もいるので、これはちょっと違ってちょっと下げるイメージを持つといいってことですね。シャローから立たすのが難しいときには手元が体の近くを通れば OK だと思ってください。これもあくまでの力で制御しちゃダメで、グリップエンドをちょっと体の方に引き寄せる、でヘッドを少し前方にクラブが動くような力手が、まあ、動くように締め切るってことですね。これ例えばなんかよく昔その小学校の時とかになんか雨降った日の晴れた下校の時に、はいはいはい、なんか傘をこう指でこうやってましたね、こうやってでこれでどこまで歩けるかなみたいなやると思うんですけど、はいはいはい、そうそうそう、今日これでやってみたんですけどでずっとこうやってこう保てる、はいはい、でこれは重心管理ができている状態です。こうやってなるほどなるほど。で、切り返しからどうするかというと、これをふっと力抜くというか、倒すんですね、こう後ろに。これがこう切り返しの瞬間に起こる動き。あとじゃなかったトップですね、はい、トップで起こる動き で、切り返しからはこの重心の下に手元がふっと入る感じ。こうバランスを取るんです、こうやって。傘がこう倒れようとするのを、そこの下にこう手が入ることによって、こうバランスを保てるじゃないですか。はいはいはい、なのでこう倒れようとするものに対して手元は下に入るとバランスは保てるみたいなイメージですね。非常に分かりやすい分かりやすいですか。片手やるとき意外とできちゃいますか、うん、指の力抜いて手の力抜いてふっと手を下げてあげる。でこの重心位置がだいたいこの辺にあると思うので、はいはい、この重心位置の下に手が潜り込むようなイメージですね。にすると自然と綺麗な動きになります。でよくなんか僕の YouTube でもなんかパントマイム結構やったりするんですよ。こうやってヘッドを止めて手を動かすっていう。でこうやるとこうなんかヘッドが浮遊してるように見えますみたいな結構やるんですけど、これ結構大事でできますよね。はい。そうそうそう。この感じがこの切り返しの瞬間に入る。まあ、こんな感じで。こういう練習はすごい大事ですね。なるほど。ゆっくり投げてきますが、通常のショットにするとうまく立ちませんということで、これはだいたい骨盤の動きとかが大事なんで、結構これは最初にやっぱりこれが大事ですね。結局はここにつなげてくるための動作なんで、こっからこうですね。ですのでこの時にそもそも手元が浮くような動きとか、体がこう閉じるような動き、右に向いてるような動きとかが入っているとなかなかここに結びついてこないので、どうしてもこっちがそれに似合った動きになっちゃいます。こうやってうまく立たない人はここのダウンスイング、このビジネスゾーンですね。ビジネスゾーンの例えば片手打ちとかもいいですね。で片手打ちをするときに必ず重心管理できていないと、まあ、ステンとこうなるので、ってなるんです。なくて重心管理できている状態で片手打ちをしてこうですね、こうすれば何回でも打てれます。でこの状態であとはこれを両手で持って同じように振る。だから結局連続素振りが大事なんですけど、はいはい、そうそう、片手でゆらゆらと揺らしている中でこの周期を崩さないように両手で持ってこうテンポよく振るっていう感じですね。ですので結局サロイングとかもこの連続素振りができることによってうまく発生することができるってことなんで、はい、まあ、やっぱりこう3回前かなのそのまま打てる連続素振りが結構大事だったりします。なるほどとか前回もなんか結構そうこういう話をずっとしてたんで、はい、よかったらまだ見てない方はご覧ください。ってことで早速っていうかやっとですけど今日の、
今日いただいた質問について解説していきたいと思います、はい、お待たせしました。はい、じゃあまずは、こんばんは。早速質問ですが、以前河野コーチからアプローチショットは右手重視点で等ご教示いただきましたが、通常ショットドライバーでも右手視点でいいのでしょうか。右手視点何のあれだったっけな記憶にない。でもまあ僕は基本的に右手であのアプローチの距離感とか振り幅とか、さっき言ったようにこう片手打ちを練習したりしてたんで、右手でまず打てる状態っていうのがベースです。でそれでいうとドライバーマイヤーも一緒ですよね。鷲見さんなんか右手の感覚とかどうですか、アプローチの時って。右手は結構緩いですか。いやいや結構大事にします。あ、大事ですか、うん、よかった。基本アプローチのことなら鷲見さんに全部聞いてくださいぜひ聞いてください。もうアプローチの名手なんで。そうですね、あんま大きな声じゃ言えないけど密かな大きな体に見合わず細かい作業がすごい得意っていうそうなんですよね、実はドライバーじゃなくアプローチなんです確かに。こんばんは、質問です。フェイスローテーションをたくさん使ってなどと言われていた時代の昭和時代からよく語り継がれてきたトップの切り返しから腰をたくさん切って捻転差をたくさん作って無視のようにと言われますが、スイング分析機器の進化が進んだ現代で良くない動きというまでに言われていますが、そうですね、このコーチの意見をお願いします。理由ですね。そうですね、もうまさにそうですね。昔はやっぱりフェイスローテーションをしないといけないボールだったんですよ、うん、あ、支点力点作用点のそういうことですねあ、右手が支点ってこと、テコの原理、テコっていうか支点力点作用点の時の右手は支点 の役割ですって感じですね、うん、ちょっと先にこっちから解説すると、まあ、これ基本的に全部一緒です。でこっちがある意味右手が支点になるので、このなんですかね、支点支点力、そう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 、こっちが力点です。でヘッドが作用点ですね。こんな感じです。でこの右手が、支点になるのは全クラブ一緒です。でなぜかというとこいつが高さの肝になるからですね。例えばこうコースでもやっぱりこう連続素振りするじゃないですか、はいはい、こう芝生の、擦り方とか練習すると思うんですよ、素振りの時に。でこの時にこうなんか例えばですけどバンカーショットでもそうですけど、ラフとかもそうですけど、高さがすごいシビアなクラブっていうのは、うん、右手の高さが結構大事で、右手の高さが変わるとクラブの落下ポイントは変わるって感じ、うん、なのでここを起点としてスイングを作っていきたいなって感じですね。でそのスイング中に右手の高さがすごい変わるような、こういう打ち方、あのスイングアプローチもそうですね。もうこうなったらもうざっくりするしか未来は見えないんですけど、うん、この右手が変わらなければクラブは大方同じ場所に戻ってきやすくなるっていう感じです、はい、ので右手があんまりこう上下動したくない、うん、で体と手の距離も変えたくはないですね。これが変わればクラブの位置が全て変わります、うん、右手が変わらない状態で左手がこう前後する分にはコッキングができるだけになるので、これだったらちょうどいいですよね、うん、っていう感じですので、全クラブ一緒ですね、はい。ので右手は常に押す動きで、左は違います、右手は、なんか支えるようなイメージで、左手がこう操作するような感じなので、船のオールみたいな感じですね、はいはい、こうやってで、そうするとうまく力が発生します。オールのこの歯止めがあるからうまく力が逃げないんですけど、これない状態でこうやって漕ぐのって超大変ですよね。確かに。これがあのさっき言ったようにこれができていない人の打ち方ですね。こうですね。確かに。これでボールを打ってもなかなか距離は出ないですけど、これがこうやって動いてると距離出しやすいですね。うん、こういう感じで。で船を折る漕ぐときも水をかぶるときもずっとこうですね、うん。っていうイメージですね。はい。あ、で捻転差ですね。はい。捻転差について何か意識したことありますか？なんか。ここのスタジオに入る前に何かやってたこととか、はい、やってたこと、それこそもうだからトップで
テイクバックでこうすごいねじって、はい、ねじってあの戻さないように、はい、すごい腰切ってって、はい、やっぱりもうおっしゃる通りのことをそういう情報があったんでやってました。それってもうあのあれですか、スタジオ入る直前までやってました？いやいやいや、直前まではやってないですね。ゴルフ始めて3年ぐらい、はい、やんなくなったきっかけなんですか？やんなくなったきっかけは、球が当たらなくなったタイミングが合わなくなったのと、 あとそれこそ怪我をした。あ、どこですか？腰。あ、腰、はい、がなんか違和感があってやめました。間違いないですね。で僕も全く一緒で、やっぱ揺れたんですけど膝と腰やっぱり痛めて、でそれで練習できないっていう時期も続いたぐらい、うんうんうん、でもやっぱりこう、ね、右足の角度を変えないようにして股関節の力を蓄えて、はいはいはい、でそこから腰を切って、で手が後からついてきて、でこれでローテーションをさしてっていう感じの打ち方をずっとやってましたけど、やっぱり腰痛くなるんで練習していくうちに、で膝も痛くなるし、で右膝も痛くなるし、ここで確かに左膝も痛いしね。あと単純に動きづらかったからやめました。ああ、間違いないですね、うん、そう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 。まあこんな感じの怪我の原因になるっていうのは一番僕がなんですかね、こう言いたくない部分の一番ですね。例えばあのゴルフって老若男女老若男女楽しめるゴルフじゃないですか、そもそもが。でもその例えばですけど、あのお年を召した方にこう体ちょっと動きがちょっと悪くてっていう方に対して、同じレッスンできるかってできなくなっちゃうじゃないですか。もちろんそのじゃあずっとできるか、どんな理論でもできるかってそんなことはないんですけど、ただその完全に理論が覆されちゃうじゃないですか。なんか若い人はもっと腰を止めて上半身でって言って、でもしできない人はじゃあもうちょっと足動かしいいですよってなったら、じゃあ力発電の差し方どうなるのってなっちゃいますし、まあ理論が全く変わってしまうんですよね。ですのでそのどんな人にも当てはまるスイング理論っていうのが僕は好きだったんで、まあそれであのやっぱ骨盤とかも、まあ、簡単に言うとちょっと最初はフルターンフルターンって言ってて、うん、まあ、最近はちょっとあのフルターンしすぎてしまう人も増えてきたので、うん、あんまり言わなくなったりしたりとか、切り返しからの力の発生の差し方ってやっぱりこうある程度こうお腹と腰って同調してほしいので、うん、そのフルターンさせすぎたら今度は戻ってくるの大変ですって感じになるんで、うん、あんまり言わなくなったんですけど、まあ、ただ腰とか膝はしっかりこう動かしていきたい、うん、で切り返しからも腰腰じゃなくて膝と肩と腰と膝が全て同時にダウンスイング始めていくっていう感じで十分だし、むしろそっちの方がパワー出るですね。例えば綱引きしてますっていう人がいたとして、腕の力抜いた状態で腰から回してくださいっていうアドバイスをする人がいたとしたら、まあだいぶ変な人ですよね確かに多分みんなこうやってますよ、運動会で確かに力入らない、そう抜けちゃいますよね、むしろ。でこれ何かというと、この体幹部分がねじれた状態だからですね、うん、ねじれた状態で最大出力出るんだったらベンチプレスとかもこうやってやった方が一番出ます、ね、確かにでも体幹部分って腹筋って直線的に筋繊維って並んでますし、腹筋ってみんなこうやって運動しますけど、体幹部分もインナーマッスル鍛えてる時はずっとこうですね、うん、ねじれてる方が鍛えられますとかなくて、うん、ただ力が入る動きっていうのはこうとかこうとかじゃないですか。でこの状態がパワー入るんだったら、綱引きする時も綱に向かって胸と腰が同じ方向で体重を後ろにグッとかけるってやった方がパワーが一番出しやすいですよね、うん、で全身一塊となって後ろに体重を乗せていくっていう動きが一番パワー出ると思うんですよ。でこれデッドリフトとかもそうですね、重たいものを持ち上げる時にお腹ねじらないで全身を一気に引き上げていくっていう、ゴルフも一緒で腹筋がここから切り返しから縮まってくることによって全身のパワーがドンと出せるんですけど、これで腹筋がねじれた状態だとしたらこうなりますよね。確かに。だし、うん、そもそも腰を先にリードしてしまった瞬間に腰はもうこれ以上動けないですよね、うん、手がここにいると。でそうすると腰止まった状態で手だけがたくさん動くので、うん、フェースローテーション増えるのとパワーがま伝わりにくいですよね、うん。もちろんそれでパワー出せる人もいるんですけど、それで出せる人は何かっていうと逆回転してます、こうやって、うん、お尻を。だから腹筋がちゃんとある意味、ま、あの直線の状態で叩けるので、はい、まあ、力出せるわけなんですけど、うん、もしくは
年点差見えてるあるように見えてないこれですね。うん、これは今胸と腰と膝はすべて同じ向きですけど、腕だけ単独で遅れてるんですね。でそうすると腕が来た時に最もパワーが発揮しやすくなるっていう感じではあります。グッとやってドンですね。うん、なのであくまでもどんな例えば脱水みたいにすごい体柔らかい人でも捻転差ってほとんどなくて、胸この胸骨とベルトのバックルはほぼ同じ向きでいます。これがねじれてるように見えるのは何かっていうと、肩甲骨とか腕にあって、腕が胸正面向いてますけど、こう、どうだったっけこうか、まあ、こうするとこれ今なんか肩の向きって右向いてますよね。はい、でも胸はこれ今正面向いてますよね。ですのでこうするだけでこう肩が肩だけで言うと右向いてますので、うん、肩を45度でお腹が0度ですね。この状態が例えば柔軟性とか捻転差がある人のこう見え方ですね。うん、でもこれは実際的にはお腹とか胸はねじれてない状態、肩甲骨が左の肩甲骨がこう出て遠くのものを取ろうとしてこういう状態ですね。うん、でこの状態から肩甲骨が引いて左肩と耳がこう遠くのある動きが入るとこうスピードが出るっていう原理ですね。はい、これが捻転差があるように見える動きです。なるほど。ので本当にこう肩甲骨柔らかくて腕が単独で遅れてるだけ、うん、でお腹はねじれずにここはもうまっ平らというかまっすぐですね。この状態腕だけは遅れてる状態、こうするとあのねじれてるように見えるっていう感じ。はい、でこれがいわゆる捻転差ですね。でそれでいうと腰と肩は確かにこう ねじれてる感じはしますけど、うん、それは肩甲骨がスライドしてるだけであって胸と、お腹は一緒って感じ腕はこうやって動きますのでこんな感じですね。はい、まあそんな感じで捻転差についていろいろ語り出すともうまあキリがないですけど明日になっちゃいますけど、はい、次いきます。リリースを教えていただきたいです。可能であれば重心管理的な部分からお願いします。フリップしないリリースを教えてください。いいですね。まあこれも結局はじゃあちょっとやりましょうか。はい、レループこれは両方握る。はい、両手はい、はいはい、でちょっと正面向いていただいてリリースの、あ、じゃあこっち向いてみましょうか。胸をこっち向けてもらってこう、はい、でリリースの仕方なんですけどちょっとインパクトの形作ってもらって、そうでここからなんですけどちょっとリリースしてみましょうか。そう、重心管理の面でいうとこんな感じです。こういうふうにこの重心管重心主がこうこっちを見てる状態ですねのリリースの仕方だったら OK ですね。でそうすると左手の甲がちょっと上向いてくると思うんですけどこの状態が理想です。でこの辺から手は減速してくるのでここからヘッドが先行してきてちょっと自然とこうくるっと回りますのでこれで大体あの平行ですね。プレーに対して平行こんな感じこうきてですね。はい、じゃあもうじゃあ一旦フライループだけになってみましょうか。はいじゃあちょっと正面向きになって、はい、左手だけになって、はい、で、インパクト付近でどうやって動くかというと左腕は肩から手までが一本のラインになってでこの時計の針でいうと3時から9時の方向に動きます。こんな感じ で3時までそう、あ、9時かもう一回いきましょう。でこれが左腕の、外旋という動きですね。でこの動きプラスあとは左手の背屈甲の、手首背屈か手首が背屈していきます。そうこの状態、まあ、ほぼ同じ動きですね。そうが入ります。でこれとあとは体のローテーション胸が左向いていく状態これと一緒に動かしてみましょう。あ9時の状態から9時あ逆ですねその状態から腕をぐるっと回しながら P8 胸が左を向く。そうあんま左向いちゃっていいですよ。はい、でこの状態でだいたいこの辺にしたいです、ね。はい、そう。もう一回いきましょう。ちょっとね。で肘でやっちゃうんですよ。はい、腕から肩から。
こういう、そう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 、そんな感じです。大体これちょっと運動量一緒にしたいですね。なるほど。こう、ん？こうして、そこから回しながら、そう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 、あ、そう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 、大体そんな感じです。はい。まあこんな感じです。でこれは起こるってことですね。はい、でこれが下向いた状態で起こります。じゃあクラブ持ってもらって、じゃあ下向いた状態でまたちょっと向こう向いてもらって、でこれで今と同じ P6 から左腕のローテーションと P8、 そうで、これで大体胸が90度左、そうで、お腹にシャフトを見てる状態ですね。これがリリースの仕方ですね。そういいですね。でこれがリリースの仕方です。でもしそのハンドファーストにならない人がいるとするならば、ハンドファーストになるかどうかはもっと前半の話ですね。ダウンスイング前半の話で、やっぱり右半身がちゃんと高い状態でできているとか、もしくはトップの時にちゃんとレードオフできているかどうかですね。この2つが結構大事です。このレードオフになってちゃんと右半身高い状態で切り返せていると、今の動きを実行した場合ちゃんとハンドファーストになります。なるほど。はい、先週バッテリー切れでアーカイブは途切れてたガニ股にアーカイブ途切れてたんですか？僕ちょっと見なかったんで。あ、そっかそっか、そうそうそう、なんかバッテリー切れで音声だけになっちゃった時あったと思うんですよ。多分その時かな。多分その時僕はちょっと知らずになんかやってたんでしょうね。で、股関節が痛い人がガニ股にするためのやり方なんですけど、はい、股関節が痛い人ですよね。股関節が痛い人、ガニ股にすると股関節が痛い人ですよね。なんか質問がもう一個あった気がするで、 X 脚の人がガニ股にすると どういうふうにするかとか、まあ、いや、これはですね、まずポイントとしてはガニ股にするやり方なんですけど、これはの体の構造的な連鎖反応を使うとよくて、こう胸っていうか、こうさっき言った腹筋が丸まる動きっていうのは骨盤を前傾させている、こうですね、お尻を後ろに突き出しているような状態で腹筋って丸めにくいんですよ。そう、要はお尻をもっとなんか骨盤、そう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 、でこれで腹筋丸めてくださいって言ったら無理ですよね。まあ、はいはい、で逆にとどうなるかというと、膝を、間違った、骨盤をちょっと後傾にする、そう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 、でその状態だとまあおのずと腹筋丸まりますよね。うん、でこの状態と膝の向きがリンクしますので、膝の向きを外に開くと骨盤後傾しますので腹筋丸まります。そう、逆に言うとお腹を丸めると骨盤後傾するので膝が開くって感じ。そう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 お腹を胸を張ると腰反るので膝が閉じる、うん、っていう感じです、はい、そう、そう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 ちょっとシュールですねちょっとシュールな人ですね。切り返しからはお腹を丸めてあげると膝が開きます、自然と。でガニ股って言ってもこの程度で十分ですね。ちょっと正面向いてもらって、トップでお腹を伸ばしてもらって、そこからふっと丸めてあげる、そう、こんな感じで十分です。膝が開きます、自然と。なので股関節が痛いなっていう人とか、どうしても膝が開かないなっていう人はお腹を丸めることから始めてみてください。でそれで、まあ、無理なくこうなんかちょっと若干開くかなっていう風な状態で十分です。それ以上痛かったら やんなくて大丈夫ですね下手したらもうボーリコブに膝がちょっと外開くだけでも十分ですね、はい、ということでやってみてください、はい。このコーチからご教授いただいて、スイング球筋もある程度良くなってきて、連続素振りもうまくできるようになりましたが、すごいですね。体がボール正面を向いてインターとして捉える癖がなかなか治りません。左肩低く保つとかいろいろ意識していますが、スロー動画を見返すとどうしてもコーチのようになりません。スライドする癖もあります。そうですね。この方はですね、結構ご質問の内容として総合的に考えると、やっぱ左肩が
高くなるってことで結構こうなるタイプなんですよ、うん、でこうなる方はでいろんな動きを試してももし無理っていう方はクラブのポジションが悪いだけなんですね。例えばこういう重たいものを持ってる状態でこの重たいものが背中側にあればあるほどこう倒れるのは自然ですよね、うん、背中側にあるのを左肩作業っていうのはちょっと 無理があるんでクラブを単純にもっと外に設置できると体は自然とこうなります。でここでやってほしいのがはい例えばですけどトップを作りましてトップで必ずクロスしないようにしてみてください。でまずはそもそもレイドオフの作り方ですね。ので、レイドオフ例えばあのレイドオフっていうのはだいたいシャフトが肩に対して平行とか背中側にシャフトを向いている状態の時のことを言うんですけどここに持ってくるためにこの重たいものをどっちに上げると後ろに来るかなってことですね。後ろに上げようとするとこうだんだんまあここを切り取ればなってるかもしれないですけどこの流れでいくと前方に投げ出されてしまうので前に持ってくると重さでこう後ろに乗っかりますので自然なことを言うとちょっと前に上げる意識から後ろに倒すっていう動きを練習してみてください。その上でなんですけど今これボール2個置いてるんですけどここからは普通にクラブでやりますけどボールを2個置いてますと。でまあちょっと最初はちょっと強制ドリルなんで一回あの最初はもうすごい変則の動きになってもいいのでまずさっきのようにこのボールの上にまずクラブをセットします。ちょっとこれはボールはターゲットに対して平行よりかはボール1個分か2個分ぐらい外にこれ大体でいいです置いてます。で自分から見た時にヘッドがこのボールの上にまず乗っかったのを確認してみてください。こんなに近づける必要なくて上げて、まあ、自然な感じでここを通過すればいいやって感じですね。でそこからまあ顔の高さぐらいの方向から背中側に動く流れをやってみてください。顔の高さじゃない時っていうのはこうですね。顔より低いところから背中側に来るとこれはダメでこのボールを通過して顔の高さ後ろに背中側って感じで、ここからなんですけどまた戻していきます。ボールで打ってみましょう。でそうするとこの球が出れば最初は正解です。左サイドに低い球ですね。でそうするともうすごいこうヘッドが外にいる状態になってでそうすると正面から見るとめちゃめちゃ左半身が低い状態になります。でなんか最初はすごいこうなんか変なボールばっかり出るんですけど、まあ、これはちょっと気にせずスイングだけちょっと気にしてもらってボール顔後ろまたボールでここからボールをつっていう風にやってもらうとだいぶこう動き強制できると思います。てか体の動きは変わります。でその状態で今までやってきた練習をやってみてください。例えば連続素振りとかもそうですね。こういう感じとかやったりとか今今日お伝えしたようにシャワーイングここからちょっと立たすイメージを持ってで振るとかっていうことをやるってことですね。あとは単純に左肩をここから下げてみようかなっていうふうなこともやってみてください。そしたら多分できると思います。できたらこのドリルは卒業していいです。できなかったら何回か本当にここに到達するかなっていうのを確認してからボールを打ってみてください。でそうしたらもう必ずこう左半身がある意味下がってくれないとこれにはできないですね。まあこうしたらできるかもしれないですけどまあこれができたらまあ逆に言うともうしぶといですね。それはでもこれはまあすごくちょっと不自然な動きなんで、まあ、トップ作ってそこからフッと下ろすフッと下ろすってやってボールを打つっていう風にトライしてみてください。ちょっとこれ強制ドリルなんで最初は変な感じになると思うんですけど一旦それは置いといてもらって、はい、矢野プロ44位タイで予選通過しましたね。ありがとうございます、はい、今季初めての予選通過よかったです、ね、よかったです。矢野プロの今回のキャディーがショータイムゴルフの大崎翔太さんがやられているということでそこも注目してみていました。そうですね YouTube の対決の罰ゲームで実現しているそうですね。そうですそうです。それが可能であれば本のコーチのプロのコンビみたいです。僕はキャディはちょっと向いてないですね
コメントがあったとのことでぜひあのプロにプッシュをね、いや僕が客観視させていただきたいと思いますそうなんです。僕はちょっとキャディーにはちょっと不向きなんで、まあ、あのもうちょっとあと10年ぐらい年重ねたら、まあ、もうちょっと経験も重ねてなんかユノプロのアドバイスぐらいはできるかなとは思うんですけど、まあ、そんなこがましいことはちょっと僕にはまだっていう感じで、はい、ボールのフレループもやっぱり買おうかな。そうですね、ボールのフレループも結構いいですよ、ぜひぜひ、はい、リッキーファーラーみたいですね。重心感について質問です。あ、これさっきちらっと答えたやつですけど、 P1 から P4 の間でのクラブの重心管理の時に手のどのような感覚があるかってことですね。フレループ使うとグリップが体の前側に回転するような感覚があるのでしょうか。フレループを使うとグリップが体の 前側に回転するイメージ、あ、こう切り返しですかね、これは。あります、あります。で、まあ、さっきお伝えしたように、フレループを使うと結構右手の上に乗っかる感覚がすると思います。すみさん的にどんな感じですか。どんな抵抗を感じるみたいな感じですけど、どんな時ですか。で P1 から P4 の時に、そうあ、でもありますよ、ありますよね、右手に。これあのフレループをお持ちの方は結構右手の片手素振りとかも結構やってみるといいですね。右手の片手素振りをするとすごい分かりやすいと思います、うん、そうグッときますよね、重さが。分かりやすいですよね、クラブ振るより全然。そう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 、分かりやすいです。クラブには本当はそういう力がかかってるんですけど、なかなかクラブ単体だけだとそれを感じ取りにくいので、うん、こういうちょっと大げさに湾曲された状態だとあの感じ取りやすいということですね。誇張された状態なんで、これ振ってる時にはスイングが綺麗だ。そうそうそう確かに綺麗ですね、はい、でバックスイングは手動で下半身に力入れてってことで、まあ、これはまさにそうですね。じゃあちょっと正面向いていただいて、はい、であのイメージはやっぱりグリップエンドが若干先に動くかなって感じです。ちょっとやってみてください。こうそう、もうちょっと極端にいいですよ。そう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 。でそのこのドリルをやろうとした時にずっと引っ張りすぎちゃう人もいるので、あ、こうなる人いますよね。そう、すごいリアルなこと言うとヘッドと手はほぼ同時に上がるのと、うん、だいたい P1.5 この辺ですね。そう、時計の針で言うとこれは、5時かな、5時もいかないですね、5時のちょっと手前ぐらいまで引きずる感じ、ヘッド。でもここからすぐにこの勢いを使って P2 まで、そうこんな感じで、もうこの時点である程度も手首使い始めちゃってもいいぐらいです。そう、ある程度感性使う感じですね。で逆に言うとそこで感性使えるってことは速度がある程度出てるってことなんで、やっぱり足とかお腹とかちゃんと力入れてないとそこまで速度を作れないっていうことですね、うん、はい、やってみてください。シャローから立たすのは難しいのですが、力の入れ具合のコツ、いいですね。あ、これもさっきやりましたけど、まあ、ちょっと具体的っていうか、もうちょっと別の視点から言うと、視点じゃないか、バリエーションから言うと、はい、トップ作ってもらっていいですか、一回。はい、でここからなんですけど、まあ、例えばですけど、グリッププレッシャー100だとしたら、立ったまま来ると思うんですけど、こうなると思うんですよ。うん、そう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 。はい、でこれ100だとして、じゃあ今度0、こうそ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 う、そうなりますよね。でも下ろすどころじゃないですよね。で0、じゃあこの100でこれ0だとしたら、だいたい僕の感覚的には30から20ぐらいだと思うんですよ。結構緩いですよね。だ、ソミヤさん的にはいくつぐらいですか、大体。50。意外と入ってます。そんな感じです。なので、まあ50以下だと思ってください。大体。入れ具合としてはですね。あとはさっきやったように、こうヘッドをずらさないで下げる。手元を下げるっていう。ヘッドをずらす。こういう練習ですね。そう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 。ちょっと違う。
そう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 。あ、うまいうまいうまい。それですそれです。そのぐらい動かない感じが必要です。もうヘッドをこれ以上上げないってことですね。そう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 。これ練習してみてください。トップ作ったらここからこう下げる下げる。そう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 。でこれあの別に特殊な理論ではなくて、まあ特殊な理論に聞こえると思うんですけど、さっき言ったように重心管理をちゃんとできていれば本当はそれは本当は自然と発生することではありますけど、まあそれをのまあちょっと違う入れ方で力を入れてたりする人はちょっと意図的に発生してほしいんですけど、例えばですけど、まあトッププロの中でこうキャスティングって言ってトップの状態から、まあ例えばシャフト地面で平行だとした場合、切り返しから極端にこうやって動く人ってまあいないじゃないですか。手元を中心としてヘッドがこうやって動く人ってまあそんなにいないですよね。でこれキャスティングっていう名前がありますので、大体の場合リリースが早くほどけて体の回転止まってドンってこう打っちゃいますね。で多くのトッププロで活躍している人はこの1回上がった道をたどらずにその下をヘッドは通過していきます。こんな感じで、でこれはもうほぼ共通事項ですね。上手い人は例えばここにちょうど今地平線が今多分重なってると思うんですけど、ここにこうヘッドがこうやって通過する動きになります。あ、重なってますね。大体こうトップ作ったらそこから一切上がらずにこう降りてくるとタメがうまく発生します。こんな感じで分かりにくいですかね。いやいやいや全然、はい。のでこれがあの共通強行ですね。でこれを知るときって後ろから見るとまあいわゆるシャローイングできてますよってことですね。ヘッドの位置が変わらないようにしてダウンスイングできているってことは手元が下がってヘッド側からついてきてる状態ですね。でそれでなんかプレーン上にいるってことはシャフトはどんどん立っている方向に動いているっていうことですね。なんで、まあ、これはあのいろんなトッププロとか、まあ、例えばまあタイガーでもマキロイでもダスティンでも誰でもいいので見てもらうとやっぱりこうヘッドがここをたどってきたとしたら一回もそこを戻らずにその下を通過しているはずですので、そういうことですね。それをやりたいわけなんですねって感じでやってみてください。はい。トップから切り返しの時の下半身で踏ん張った後回転しようとせず背中を丸めるというか腹筋を縮めるような動きをすると体幹から腕やヘッドを引っ張られるように降りてきて結果的に回転できておりスイングスピードも上がって強い球が出るようになりましたが、これは悪い動きではないですか。もうこれはもう僕のなんですかね、 YouTube ライブをいつも見ていただいているからだと思うんですけど、あの僕がいつも言っていることと全く遜色ない状態なんで、もう完璧な状態ですね。もうトッププロですって言ってもいいぐらいあのスイング完成度高いのでっていう感じですね。もう完璧です。で皆さんもちょっとあのご参考になりましたら、こうなんかこういうあの言葉で言うとこんな感じです。言葉で言うと感覚も含めて言うとこんな感じですので、切り返しからやっぱり下半身踏ん張った後に回転しようとしないで背中丸めた方があの手が体の近くを通過してきますし、まあ、当然それによって正しい感性が働くので、まあ、ヘッドもうまくいきますので、今日話したやつが全部できるはずなんで、まあ、スイングスピードも勝手に上がっちゃいます。なので僕はあんまりこうスイングスピードを上げたいですとかっていう方に対してなんか早く振る練習をしてもらったりとか一切したことないんですけど、まあ、それでもある程度距離は伸びたりするわけなんですけど、それはクラブの感性を使っていたりとか重心管理ができていればおのずとスピードってどんどん上がっていく。あとはコツみたいなもんですね。なんか自転車に最初乗れないけど力み方を変えるというか力の抜き方を変えるとなんかちゃんと漕げるんだっていうのが分かるかのように、ゴルフスイングもやっぱりスピードを出すっていうのは、まあ、そういう感じで自転車のペダルを早く漕ぐような感じでバランスを保ちながら、力をこのタイミングで入れるっていうリズム感を鍛えるだけでスイスイ漕げるようになるってことですね。でそのリズムをあの安定させたまんま速度を上げていくだけで徐々にスピードが増すっていう感じで、これウフンも全く一緒ですね。でその力みでこうクラブをピュンと振るんじゃなくて、テンポは一定のまんまスピードを上げていくっていう感じですかね。ちょっと言ってるとエコしいんですけど、まあ、そんな感じです、
球がしっかり残って力強い球が出るようになりました。すごいですね。また動画を撮ってみると意外と体は編集まで止まることなくスムーズに振り切れています。素晴らしいですね。この意識は間違ってないでしょうか。間違ってないですね。前者のスイングの方が自分の勘違いで、あ、そのことないです。後者の方が軸を保つというかスイングの基本として正解なんです。これ両方とも合ってますよね。別に前者も後者もないと思うんですけど、正解はない、正解ないというか両方とも、それとも後者のスイングはピボットターンスイング系とはまた違う。後者ってどこの後者なんでしょう。多分全部同じ意味だと僕は思うんですけど、あ、これ飛ばしてますねここ読んでなかったですね。ダウンスイングからインパクトの時にこれから後者ってことですね。なるほど。体が止まってはいけないと思ってずっと回転し続ける意識でスイングしていたのですが、インパクト付近で力が逃げるような感覚になり、体を止めてインパクトでフリップさせて打ってた手打ち自体より良い球しか打てなくなりました。しかし、最近は先の質問のような意識に加え、インパクト前後で体が一瞬止まるような、半身が入れ替わるような感覚ですと、頭がしっかり、あ、ここに座ってくるんですよ頭がしっかり残って力強い球ってことは、後者がどれになるんですかね。要は体が止まっちゃいけないと思って回転し続ける意識でスイングしていたっていうのが後者ってことですかね。合ってますよね。うん、だと思いますけど、はい、で、まさに、そうだと思いますので、まあ何か書かれていることはすごく僕の何か言いたいこととマッチしてると思うので全く問題ないと思いますので、要は体を回し続けるような意識がなくいらないって言ってもいいぐらいですね。どちらかというと回せるような形を作るというシステムを作らないといけないんで、まあ、単純に言うとフェースがこう切り返しの段階で開いている人がいたとして、この人が回り続けるとどうなるかというとフェースは右向いたままなんで球は右行っちゃいますよね。でこれを修正する、まあ、本能的に突然マスク飛ばそうと思っちゃうので、開いたまま来る人はここからフェースを返さないといけないっていう仕事が1個発生しちゃいますよね。でこの手を返すっていう動きをするからこそ体は止まっちゃいますので、結構前に矢野さんの YouTube に僕が一番最初に出た時に、手と体、手を返す動きと体を回転させる動きってマッチしないですって、一つに同じこと両方ともできないんですよって言ってたのはそういうことで、フェースをかぶせる動きっていうのは、今みたいにフェースを手をひっくり返す、こうフリップフェースを返す動き、もう一つは体を回転させる動き、これ両方ともフェースを閉じる動きなんですね。ただこれは、フェースを開くってことは体が浮いているので前傾状態をが作れていない状態で体を開くと当然フェースは開いたまま来るのでフェースは閉じなきゃいけないんですよね。で体が開いてフェースを閉じる条件っていうのは前傾がある程度キープできていて、で胸の前にヘッドがある状態とか手元は低い状態、これらがあと手が体に近い状態ですね。これができていれば体を開いたらフェースを閉じるっていう動きになるので、まあ、すごい極端に言うと体を開けば開くほどボールは左に飛ぶ、これ捕まる状態ですね。これはフェースを閉じる動作になります。で、これだと当然ボールは左に飛んじゃうので、じゃあどうするかというとやっぱりちょっとハンドファーストにする、もしくはちょっとフェースを開いてあげるってやるとボールはまっすぐ飛ぶわけなんですけど、これがフェースを閉じる動作を使った状態ということですね。ですので体を開くことがフェースを閉じる動作になるっていうことにもなりますけど、ただその体を開くってこととフェースを閉じるっていう動きが両方組み合わせるとどうなるかというと、もうあっち行っちゃいますよ大事件だ大事件ですね。ですのでどちらかしかできないですね。フェースを閉じるんだったら体は止まらないとまっすぐ飛ばないし、体を開くんだったら、体を左に向けるんだったらフェースは返しちゃダメ、むしろ開いてるぐらいでちょうどいいということですね。でこれがどちらしかできないということですね。ですので体が回転し続けることはできないということは、切り返しでフェースを開いているか前傾とけているかのどちらか、まあ、もしくは両方ですね。でそうするとフェースをまず閉じなきゃいけないですよね。でさっき言ったように体を開いてしまうと、フェースは右向いてしまっているので、これだとどうしても右飛ぶので
そんなことはせずにフェースを閉じようとします。で閉じようとすると体の回転止まるので、ボールはうまくいくんですけど体は止まっているようになります。なのでこれがどちらかしかできないってことですね。でその体ちゃんと回転し続けるっていう条件はいくつかあるんですけど、まず一つ、一番大事なのはやっぱフェース面ですね。フェース面が、P6 ダウンスイングの地面と平行のポイントで、前傾と平行とまで言わなくても、まあ、10度から20度くらい下向いてるぐらいですね。このぐらい、このぐらいですね。向いていれば十分です。この状態からは、胸がしっかり左を向いてあげるだけでボールが捕まります。こんな感じでまずフェース面ですね。でもう一つがやっぱ手と体の距離ですね。手と体の距離が遠い状態でフェースがもしくこれでこうだとしたら相当こう小屈をしてます。この状態では体を開くとどうなるかというと、めちゃめちゃアウトサイドインになりますよね。じゃあどうするかというと、こういう人、手が体が離れている人は体を止めて、こうなんですかね、手を前方に出すようなイメージですね。右肩どんどん下がります。そうですね、手が前に出てきて小屈してフェースをスクエアってやると、こうしないとまっすぐ出ないですよね。これは本当腰が悪いですね。一回でちょっと腰が痛くなりますけど、でこれは腰に悪いのと、まあ、そもそもこの状態だとフォロースルーの頃にはもう相当フェースローテーションするし、例えばインサイドだとはめちゃめちゃ強くなるのと、ロフトは立ちすぎてしまったりとか低い球しか出ないですね。なので今みたいにロードローですね、アゲンストでめちゃめちゃアゲンストですごい低い球したいなっていう時はまあいいかもしれないですけど、まあ、にしてもあんまり賢明じゃないですねって感じで、体が止まる理由はまず一つがフェース面の向き、もう一つは手とからの距離、もうこの2つが大きな理由ですねっていう感じで、話はなくなっちゃいましたけど、こんな感じです。はい、はい、なんかありますか？いや特にないですか。はい、大丈夫です。なんか染谷さんの回、染谷さんの回というか、あんまりこう僕ばっかりずっと喋っちゃう。いやいや全然もうおっしゃる通りで、なんかあれですね、掛け合いしたいですね、なんか話しながら。僕はあんまりそんな喋れるタイプじゃないんですけど。そうですね、まあそんな感じですよね。そうですね。なるほどって感じですよね。いろんなし完璧すぎて。いやいやいや、ソメイさんのなんか、あ、打てるタイプのは湾曲がちょっと緩やかなんですが、そうですよ、ここにもあります、打てループ。打てループ、そう、フレループと打てループっていうのがあって、これが、ああ、これ前やりましたけどね。でこれはフレループよりも湾曲度合いがちょっと少ないんですよね。打てるために、打てるっていうかヘッドがつくので、重心位置はもうこれで十分先に出るので。あ、これ打てループって本当の名前なんだ。あ、そうそうそう、あ、逆で言ってるわけじゃないですか。逆で言ってるのか。そうそうそう、なるほど。それでも実際に振った後に普通のクラブを持つと、ヘッドの重心というか動きが分かりやすく振りやすくなって方向性向くなった気がしますね。そうですね、なので結構こういう練習器具は僕も最初はちょっと舐めてましたけど、すごい有効なクラブというか練習器具ですね。確かに振ってみると意外と難しいんですよ。フレループ買おうかなと思う。で一応コメントを見終わったんですけど、10時半まで若干時間残っちゃったんで、ソミエさんのなんか話なんかこれまでこう前もちょっと最初の方でやりましたけど、また改めて自己紹介的な感じの自己紹介的なこと、はい。そうですね、どっから自己紹介的な、もう一から、一からじゃない。実績、ゴルフの実績、
ゴルフの実績はそんなに全くないんですけど、プロ転向して、2年前に初めてツアーに出ました。KBC オーガスタがツアーデビュー戦、はい、散々な結果でしたけどっていうのを経て、なるほど、今は、まあ、上位を目指して、そうですね、まあ、QT をチャレンジして、あとは、まあ、アベマツアーの予選会行ったりとか、うんうん、あとチャンスがあれば、ね、まあ、レギュラーツアーの予選会に出て、はい、そうですね、まあ、予選通過を目指していると、はい、まだ全然稼げてないプロゴルファーです、はい、いえいえ、皆さん応援をお願いします。お願いしますぜひ。それで皆さんと一緒に勉強されてますのでそうですね、はい、レッスンもすごいお客さんもたくさん通っていただいている感じがありますし、そうですね、 おかげさまでもう着々と実績を伸ばしております。矢野さんつながりで、来ていただいたということで。そうですね、QT で同じ組になって、はい、そこで、矢野さんと知り合って。そうです、初対面ですよね。初対面です。初対面で意気投合して、そうです、初対面で口説き落とされた2日目のラウンド中に面接が始まりました。面接が2日間一緒だったんですね。2日間一緒で、初日2日同じ組で、なるほど、3日目からはちょっと違ったんですけど。でその時の矢野さんが QT1 位だったっていう。そうです、そうです、そうです。なるほど、そういうことですね。うーん、そんな経緯で5エレメンツに入りました、はい、アプローチがめちゃめちゃうまいですね。まあまあそんな自分で言うほどではないですけど。いやいやじゃあ、ね、バックスピンのかけ方はちょっとバックスピンのかけ方こ得意なバックスピンですか。まあバックスピンか、そうですね、まあでもそもそもそのバックスピン自体、その僕があまり必要としてないっていうところあるんですけど、はい、まあバックスピンかけなくてもある程度なんですかね、こう寄るというか打ち方をしてるっていう感じですかね。そう、そうですね、やっぱりこうアプローチの終着点ってこうチップインをやっぱりこうしたいんで、はい、バックスピンをかけるって言っても、例えばその、まあ、こうよく言うカットで入れたりとかは基本的にはしない、はい、ラインに乗んなくなっちゃうんで、できるだけまあ、真っ直ぐなスピンをかけたいんで、それこそまあ、ちょっと鋭角に入れるってよりは少し、まあ、インサイドアウト気味で、できるだけボールをこう真っ直ぐ運んであげるようなイメージは、インサイドアウトなんですよね、持ってます。その方がスピンが実はかかるですよね。そうそうそう、もちろんそのフェース面にちゃんとこう真っ直ぐ入るっていうのは前提ですけどね。そうですね、結局なんかこういろいろ試した結果、まあこうアウトインで入れちゃうとどうしてもこう下抜けちゃったりとか、はい、あとポッコンって言ってその、うんうん、球が全然スピンかかないで上に上がりすぎちゃって、球転がっちゃうっていうのが、これ日本の芝だとあり得るんですよね、うん、その野芝だったりとか高麗芝だと、やっぱそれで弾かれたりしちゃうんで、基本的には入射角はやっぱり緩やかにして打っていきたい、うん、フェース乗っけてその分スピンかかるかなっていう感じですかね。そうですね、乗っかる時間長いので、うん、でこのサイドスピンってやつをちょっと減らすって感じですかね。そうです、順回転する、順回転にドローでもフェードでもなく純粋にバックスピン、そうです、まっすぐ極力してあげると。僕この間、はい、あ、すみません、話、あ、どうぞ。渡辺俊介さん僕超好きなんですよ。ほうほう、知ってます、千葉ロッテマリーンズで昔活躍されてたアンダースローの野球選手。そうなんですけど、そのアンダースローの手元の低さがめちゃめちゃ低いんですよ。へえ。でたまにこう調子悪いと土にこう手がついちゃったりとか。あ、なんかその選手いた気がする。そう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 。でもうめちゃめちゃ下から浮き上がってくるんで、はいはいはい、海外でそもそもアンダースローの選手ってすごい少ないんで、へ、なんだったっけ、WBC か。それで投手で出てたリスとかしてたんですけど、はいはい、その渡辺俊介さんがすごい好きで、でこの間
YouTube 出ていらっしゃったんですよ、はいはい、でそれで投げ方のコツというかどういう練習してきたかとか、はいはい、いろいろ話してたんですけど、あのアンダースローの投手にとってストレートボールって、まあ、なんか変化球になるらしいですね。そうなんかこうなんですかね、まっすぐ回転かけるのはやっぱ難しいらしいんですよ、下で投げると、はいはいはい、だからこうある意味カットボールみたいなこういうジャイロ回転こういうをかけることによって浮き上がる球になるから、はいはいはい、こうなんですかね、ストレートっぽくなるみたいな感じらしいんですけど、そもそも順回転かけることによってことがすごい難しくって斜めになっちゃうらしいんですね、うんうん、でそれで結構練習してきたのがこうボールの下にこう手がこうやって入り込んで、うん、順回転かけるっていうこういう感じですね、はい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 、を練習されてたみたいです。こうやってでこれとゴルフ そのロブショットとっていうのは、うんうん、まあ、ロブショット以外にもそうですけどバウンスを使う打ち方っていうのは全く一緒っていう感じで、うんうんうん、ボールをこうまっすぐ入れてきて包み込んできてこう抜いていくっていうイメージ、うんうん、フェースの上を滑らすじゃないですけど、クラブをこう平等先行にして入れてきてボールの下をくぐって順回転かけるっていう動きと、うんうん、このヘッドの動きとアンダースローの選手がこうバックスピン、ストレートスピンかける時の動きってまあほぼ一緒っていう感じが、うんうん、あの最近ちょっと思ったんですね。なるほどなるほど、それは分かりやすい。そうそうそう、で松山さんもなんかこの前インスタに動画上がってましたけど、はい、やっぱりこうヘッドこうやって入れてる練習風景がありますけど、で海外の芝でもやっぱりそうなんですかね、やっぱり。うーんだと思いますよ、まあ、あと多分そのコースがコースで芝生が結構タイトな感じ、はい、だから余計にそうなんじゃないですか、うんうん、こうカットでパンって入れたら弾かれちゃうからっていうのはあるんだと思います。だからよりこうシャローに入れないと、うん、フェースに乗らない、うん、そうですよね、うん、だから結構スピンかけたいなって人はあんまりこうアウトからどんどん入れないようにしてあげるといいかもしれないですね。そうですよね、うん、なるほど。アプローチは一般のクラブで行いますか、それとも複数使い分けますかってことでどうですか。僕はでも一本でやってます、うん、何度ですか。60度、まあ、60度、へえ、まあ、59度かへ59度、60度1度させて、ね、59で基本的には全部やってるんですけど、すごいですね。でもまあこれって例えばそのある程度こう練習量だったりとか、まあ、そのクラブが好きっていうのもあるんで、うん、例えばじゃあこれで止めようとか低い球とか高い球を打つってなるとやっぱある程度スイングが安定してないとできないんで、まあ、初心者とかは例えばじゃあ高いか上げるときは58度とかサンドウェッジ使って、うん、で転がしたいときはアプローチウェッジ使うでも全然いいと思うし、うん、まあ、オートマチックにそれを難なくクリアできちゃうようなクラブを使った方がいいっていう感じですよね。のが一番簡単でなるほど。そう上級者になればなるほど、まあ、なればなるほど、まあ、その人のフィーリングかもしれないですけどそう一本でやった方がイメージが出るって人は一本なるほどいいのかなって、面白いですね。僕は基本一本でやってますらしいですね。まあ好みですけど、ご自身 あのなんですか、ね、コースのラウンドの仕方とか戦略の立て方とかでなんかクラブの使い分けを多くするのか減らすのかはちょっと各々やってみてください。そうですね、アプローチでもリリースは必要ですよね。そうですね、うん、動画でよくあるフォローまで右手の背屈をキープしなければならないみたいなのは物理的にはスピンどのような影響があるんでしょうか。単純にリリースの妨げになるように感じるんですが、そうですね、まあ、どういう感じかっていうと打った後にこのままこういう感じですね。でこれは単純に多分ランニングアプローチをお勧めしている人ですよね、うんうん、低い球の打ち方で、なんですかね、こう例えばですけど、なんでしょうね多分僕の感覚的には前傾が伸び上がっちゃう人、こうやってアプローチで、はいはいはい、でいう人にこう手元がこうキープされていたりとかする方がこうハンドファーストになります。ハンドファーストになるとか手元が浮かなくなるので前傾キープできますとか、そのあとはこう低い球を単純にこう転がす打ち方を知らない人に対してそういうアプローチをおすすめしたりとかレッスンするのかもしれないですね。なるほど、そうですね、確かに。ただまあ曽根さんは基本的にこれがあのなんですかね、逆にこう難しさを生むじゃないかっていう感じをよく言ってますけど、まあ、そうですね、
簡単に言うと伴奏使えなくなるって感じですよね。まあそうですね、歯から入るから、うん、ちゃっくりが続出するかもしれない。そうですよね、うん、低い球打つときどうするんですか。ちなみに低い球打つときはそれこそあの構え方もボールは若干やっぱり右足寄りには置くんですけど、はい、もう本当にセンターからボール半分か1個分ぐらい、ちょっとあっち向いてやったんですね。普段が真ん中だとしたらちょっと右に置く、まあ、このぐらい、はいはい、グリップ1本分ぐらい右ですね。そうそうそう。でこの時に気をつけるのがあんまりハンドファーストにしない、うんうんうん、これだとこう引っかかっちゃって、まあそうですね、まあ、いつもよりもちょっとハンドファーストグリップエンドがこの体の幅から外れないようにですね、はい、ぐらいで、あとはちょっとインアウト目に、まあ、それこそ今日やったこうグリップエンドが低く動くっていう動きを気をつけてやってますかね、はいはい、ちょっとドローという感じはします。あんましないですか。あ、いやでもそういう感覚はあります。あ、なるほど。じゃあ遠側にやってる感じですか。あ、でも遠あわけでもない、まあ、本当にすごく地面に低く打つんだであれば遠側で打ちます。その時59度使うんですか。59度使います。すごいですね。僕は結構それでやります。なるほど。でもそれは本当になんかこう転がしてチップインをすごく狙うときですね。ありますよね、そういうとき、うん、ありますあります。結構ありますよね。ありますあります。もうニアサイドのアプローチとかですね。なるほど。でそういうときにはちょっとこういう感じはあってもいいかもしれない。まあそうですね、多少ありますね。手元がまあ、こういうのは良くないですけどね。こう低いままこうキープするって感じですかね。そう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 、こういう意味ですね。フォローは絶対低い方がいいですよね。そうですね、絶対的です。そうですよね。なんか結構ざっくりする人の多くはフォローがすごい高い人、そうです、ね、だからこう手首がすごいほどけちゃうことによってこうなりやすいみたいな感じもあるかもしれないんで、フォロースルーなんかをこうフェース乗っけたままこう低く手をちょっと低めに出すイメージとかっていうのは非常に大事かもしれないですね。そうですね、低い球を打つときは。でそういう面でいうと、あの右手の背屈をキープしたままこうあの、うん、手元はリードする感じはやってもいいかもしれないです ね、 そうですね。ただその前提条件としてアドレスの時にあまりハンドファーストしすぎないことが大事で、この、まあ、ほぼリアルロフトかちょっと手元は前で出てるぐらいにしといて、うん、あとは比較的ずっと手元低いまま動いてあげて押し出してあげるようなイメージですか ね、うん、そうですね。その状態でやる分にはいいかもしれないですね。そうそう、あとはあまりにもターゲット方向に出しすぎないということですね。あ、なるほど。皆さんこう近いアプローチでピンにめがけて全部こうクラブをこうやって出していく人が、まあ、ナチュラルにこうインサイドに動く感じですね。そうですね。こういうふうに自然に体のターン使いながら、どうしても手だけこうやって一生懸命ターゲット方向にまっすぐ出そうとすると、これこそやっぱ手が体から離れるし、なるほど、ヘッドがこうそれこそ上昇気味に当たるんで、うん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 、これはもうカツンと当たって、なるほどなるほど、往復ビンタですね。まあそうですよね、うん、っていうことはその例えばその右手の背屈をキープっていうことを言ってるレッスンの映像とか見るときは低い球を打つ前提でっていうことと、うん、あとはハンドファーストやりすぎ注意っていうことですかね。そうですね。なのでスピンは比較的少なくなりやすいですね。そうですね。なのでランニングアプローチ的な要素をやるためには、そういう練習はいいかもしれないですね、はい、でもそれはあくまでもバリエーション一つとして持っておいて、上げるときとかフェースに乗っけてあのなんですかね、30ヤードの普通のアプローチとかするときは、うん、まあ、若干ヘッドはリリースした方がいいかもしれない、ね、うん、まあ、特にこうなんか木がすごいあってとか低い球したいときはやってもいいかもしれないですけど、そうですね、感じですかね、はい、はい、前回の質問をさせていただきました。左脇を締めるイメージでテイクバックをしていますが、P3 でクラブが寝てしまうのは治りません。そうすると上腕じゃなくて前腕の可能性があるんで、ちょっと構えてみましょう。で P3、 左手が地面と平行のポジションですね。ここでクラブが寝てしまう。で前回お伝えしたのが左脇が開くんじゃないかということで、こんな感じですね。もし締めていても、これで寝るんだったら、これ前腕のこの小屈もしくは尺屈があるので、そうすると P2 ポジションが非常に大事で、 P2 の時に
なんていうか手が体に近い状態を作った上でなんですけど、手元よりもヘッドちょっと外にある状態を作ってください。でフェース面の向きは若干下向いてるぐらいがいいですね。これがおそらく手元が高い可能性があります。左受け締めたとしても高いと超えてきちゃいますね。これ全部前腕とか手首のアライメントのせいなんで、これをもう少しこうしたいんですけど、この時には手元はすごい低くなるはずなんですよ P3 では。でっていうことは P2 がそもそも高い可能性があるんで、 P2 をもう少しまあグリップエンドの向きとかもお腹に向けていただいて、でヘッドのフェースの向きですね、これがちょっと下向いてるぐらいにしましょう。でそのまま上げてもらうと、こう、まあ、若干右肘曲げたとしても前腕の手首のアライメントが正しいのでシャフトは立ちやすい。少々左脇開いたとしてもこのぐらいしか出ないですね。ので、まあ、気が締まっ、開いて、締まっていても寝る人は手首の小屈もしくは尺屈の両方かが起こっている可能性があるので、もう少し手元を低くしてグリップエンドの向きを P2 の時にお腹に向けるようにしてみてください。でそうすると立ってくれます。あとはもう前腕のアライメントをして、この手首ですね。なんかちょっとコッキングするぐらいでもいいと思います。最初はやりすぎてもいいので。なので P3 で止めて、なぜ映像を見て、なぜこう寝るのかっていうのを見てもらって、でもっと立たせた時の、形、寝ている時と立っている時の形を見てもらって、それでどこが違うかって間違い探ししてみてください。そうすると多分手首じゃないかなとか分かってくると思うんで、そうするとここに行き着くようにテイクバックしてくると今の話が該当してくると思うんで、やってみてください。でこれ全ての場所に言えますので、あの P3 以外にもなんか悩まれてる部分が見てる方ありましたら、そこを一旦理想がこうだとして現実はこうだとした場合、この違いって何だろうなって見て確認してもらって、間違い探しして、でそれで今腰がこうだな、お尻が後ろいるなとか、手元が近いなとか、脇締まってるなとかっていう状況を確認すると、でそしたらある程度規定が決まってくるので、そしたらあとその規定を崩さないようにダウンスイングするにはどうするかなっていうのを考えて、でトップの状態でそれを行っているとか、もしくはテイクバック今の話でこうなっているのであれば、こうじゃあここからこうっていうふうにやるっていうのがすごい大事ですね。でその理想値をある程度 P10 システムを使って、何かいました、いやなんか虫が虫がいました虫が気になっちゃった、はい、あの P10 システムをしっかり使っていただいて、でそれであのある程度規定値に収まっていないかどうかを、うん、収まっているかどうかを確認して、で間違い探しですね、こうゴロゴロやってもらって、それでどうこうは違うかっていうのを探すっていうのが大事ですね。はい、はい、じゃあということでお後がよろしいようで、はいここら辺で以上となります。以上となりますって急に終わっちゃいましたね。なんかいつもなんかあと3球打つのでなんかコメント書いてくださいとかやってますけど、あと若干2分あるんでやりましょうか、うん、じゃあちょっとソイムさん、はい、久しぶりに2、3球ほどじゃあ終わりますので、あとソイムさん2、3球打つぐらいの今日のイメージを、もしコメントもし書かれている方いらっしゃいましたらそのまま書いてください。でもし質問なかったらこのまま終わります。テイクバックはやっぱもっと外ですね。もっと外、こういう、そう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 、まあでもいいですね。ちょっと当たりが厚くなりましたよね。確かに。わあ綺麗。うん。めっちゃ綺麗。ナチュラルですね。ナチュラルシャローイング。ナチュラルシャローイング。そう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 。でもフレループはちょっと分かりやすい。そうですよね。ちょっと知り合いにあげちゃったから。あ、そうなんですか。ちょっと。もう一回買わないと。それはちょっとかわいそう。それはちょっと返してくださいと言いづらいから買います。OK。はい。ってことで今日は以上となります。はい。あ、ちょうどいいさ。はい。じゃあまた、来週はいやりますので、はい、よかったらご覧ください。お願いします。
はい、じゃあ今日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ良かったと思ったら高評価とチャンネル登録をお願いします。お願いします。あとコメントも何でも書いてください。はい、じゃあ、はい、また来週。